佐藤輝、核変モード突入。阪神佐藤輝明内野手の打撃が、核変モードに突入している。6日に神宮で行われたヤクルト戦では、9号ツーランを含む4打数3安打3打点。7月26日からの後半戦では、43打数23安打の打率5割3分5厘と驚異的な成績を残しており、ファンも、佐藤輝劇場、ほんまにえぐいなどと歓喜の声を上げている。佐藤輝は初回にレフト前へ落とす先制打を放ち、14試合連続安打をマーク。さらに1対1の3回、2アウト3塁では、ライト席上段に飛び込む3戦連発となる9号ツーランを放ち、マルチ安打を8試合連続とした。5回にもセンター前ヒットを放った。今季、春先は打撃不振に苦しみ、打率2割9厘、4本塁打、14打点で5月15日には2軍へ降格となった。6月7日に1軍へ復帰。気温の上昇とともに徐々に調子を上げていった。7月26日からの後半戦では10試合で43打数23安打で驚愕の打率5割3分5厘、4本塁打、14打点と快音が止まらない状況が続いている。前半戦は打率2割3分8厘、5本塁打、27打点だった。完全に目覚めた虎の25歳主砲。ファンは球場だけでなく、SNS でも、ゾーン入っている、好調止まらん、無双してる、覚醒の夏と規制を上げていた。佐藤輝選手がここに来て、抜群の活躍をしてくれているから、チームも絶好調。シーズン前半戦の6月頃は、打率が低迷して2軍落ちまでした選手が、ここまで V 字回復するなんて想像もしなかった。今は前打席で、打ってくれるんじゃないかと期待値も高い。佐藤選手は本当、すごいです。本当に頼もしくなりました。毎試合、楽しみにして見ています。あとは後ろを打つ大山選手でしょうね。これだけ佐藤選手が打ってしまうと、大山選手と対戦した方が安全とばかり、歩かされる可能性が高まるかも。5割は異常だけど、3割をスタンダードに打つという一流のスタートラインに、佐藤は立てたんじゃないかと思いますね。もともとパワーはある選手だが、この急な変身は何きっかけなのでしょうか。タイミングの取り方なのか、フォームなのかよくわからないが、何か得たものがあるんでしょうね。本当に頼もしい。佐藤輝は4番のタイプじゃないと思ってたのが申し訳ない。ふわっと振ってカチンと当てるだけで柵越えしちゃうんだからすごい。今の感覚を覚えて継続していけば、球界を代表する選手になる。岡田監督は佐藤輝がこうなることを分かっていて、2軍に落としても辛抱強く見守ってたのかもしれませんね。